特別プログラム「さあ夢の世界へ」をお送りします。昨年内閣総理大臣賞を受賞した長野県株式会社ベニヤ青木煙火店による特別番組です。地域とともに地域共栄株式会社秋田銀行、お客様を知る地域に応える株式会社北斗銀行の提供でお送りします。皆様いかがでしたでしょうか。今一度ベニヤ青木煙火店の皆様に大きな拍手をお願いいたします。